パパレボルーション。ウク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 レレかき鳴らし、世界を変えてやれ。ウクパパレボルーション。ウクパパレボルーション。おはようございます。12月1日。湘南半ちゃんぽ、ついに12月です。でも、ね、まだまだね、茅ヶ崎の浜はポカポカしてますね。今日はこのウクパパロックロードっていう、おととい全世界リリースした、ウクパパのねデビューアルバムのノベルティグッズを今日着ております。そう、そのウクパパっていうのはさ、茅ヶ崎のアマチュア音楽シーンの最高齢シンガーソングライターね。今69歳、69歳で、サブスクとかね、こう全世界ね配信サイトでデビューしてもらった、シンガーで、この茅ヶ崎のアマチュア音楽シーン、例えばね、こう浜でやるアマチュアイベントとかね、駅前でやるイベントとか、そういうさ、いろんなところでイベントをやるときに、ウクパパが音響を提供したり準備したりしてくれてる、そういうこの街の音楽シーンの重鎮なんですよ。で、わしが移住前からね、連絡くれて交流をしてね、俺のライブとかメリチャリにもね、多分一番出席してくれてるのかな、ね、そういうさ、なんかつながりがあって、今年の11月29日に69になるんだけど、こう楽曲、自分の曲を世に残すっていうことがやってみたいんだよねって話をね、ちょうどねステージコーチでそんな話をしてて、でちょうどステージコーチが、ね、11月29日会い取ったもんで、じゃあレコーツやりましょうよって、でプロデュースはわしがやりますよって、それで今回のねレコ発リリースね、この一連の流れが決定して無事に終わりました。大盛況ね、立ち見がいっぱい出るぐらい、もうこれ以上入れんぐらいステージ工事埋まってね、楽しい夜でした。で、なんちゅうだろう、69歳でね、アップルミュージックとかのね、サブスクでデビューって結構さ、まあまあ革命的じゃん。で、これって意外とみんなやろうと思わないんだよね。ね、若手はもちろんさ、ね、自分で楽曲を作ってさ、で、それでこう、配信して、世に出すってさ、ね、インスタとか、TikTok で使えるように、そういう手続きをするとか、そういう発想があるけども、で、還暦超えた、で、方がいっぱいね、まだ音楽やってるこの街で、そういうことをやってる人が、多分あんまりいなかったんだよね。だから結構ね、これは本当に革命的な出来事だったんじゃないかと思います。もちろんあの音楽プロデューサーとしても歌手としてもね、そういう一つの事例をね、作れたのはすげえ良かったなと思います。もうね、プロもさ、アマもさ、ジャンルもさ、関係なくてね、いいと思うんだよ。で、あの音楽ってさ、何やっても音楽じゃん。こうやってさ、浜でこう、鼻歌歌うのも音楽だし、な、東京ドームでワンマンで歌うのも音楽です。焚き火をしながら歌うことも音楽。料理をしたり、ね、風呂に入って、ふと鼻歌歌うのも音楽。すべて音楽なんだよ。音楽ってさ、まあ、音が出た時点で大成功、大正解っていうかさ、まあ、音が出なくても音楽だから、すべてが大正解なんだよ。で、その上で、プロの音楽家として何をやるか、それがね大事なんだよね。で、そんな中ね、わしの歌手人生30周年をさ、わしが今明確にやりたいと思ってるジャズと絶叫の融合バンド、ゴリラ人間ズで最高の形で突破できたことは本当に幸せです。メンバーの皆さん、ね、仲間の皆さん、本当にありがとうな。音楽、特にバンドなんて
こうみんなで音を出した瞬間にもう大成功、その上で音楽的にも、ね、プロとして、ね、プロの歌手として納得できる形で迎えられたっていうのは本当最高だと思います。でさ、バンドってね、まあ、いろんなさ、ね、自分としては失敗もいっぱいありますよなあ。例えば今はやってないけど、ちょっと前にやっとった湘南爆笑族ってバンド、これはまあ音楽家としては失敗だった。でも湘南の地で、ね、神奈川の仲間とライブをやる、そういうねコンセプト、1周年でこう茅ヶ崎でバンドのライブやる、そのために組んだバンドだから、それは実現したんだよ。だからね、大成功。まあ本当ね、プロとしてはちょっと満足いく、ね、形にはならんかったけど、でもこの街に住む一人の音楽好きとして、茅ヶ崎中心のバンドメンバーとでバンドライブをやりたちのは大成功です。それがあったから、やっぱゴリラ人間ズの素晴らしさにまた気づいて、ねえ、そこから春からしっかり準備をしてね、でこの度なあ30周年を最高のライブで飾れました。でその時の録音物と映像は何かしらリリースしますね。ハンジ大輔30周年記念ライブとしてリリースしますんで、期待しとってください。なんでこれからはさ、プロデューサーとしてね、69歳までは幅を、上限を上げたんでね、もうね、怖いもんなしですよね。え、ほんとそういうさ、楽しいことやりたい人、わしのところにぜひね連絡をくださいね。でももちろんわしはボランティアではやらないん でプロデューサーはもちろんわしの仕事なんでね、仕事として可能性がある場合のみもちろんやりますんでね、どしどしと連絡ください。もちろん年齢が低ければ低いほどハードル下がります。だってもそっちの方が可能性は広がるから。でも年齢が上でもこう今ね、何があるか分かんないんだよ。だからウクパパのあの渋い声がね、女子高生が聞いてさ、このおじさん超可愛い、超ウケるってなるね、可能性もあるからね。だもんで今の時代はね、どんな可能性もあるの。だから私はプロの音楽プロデューサーとしてこの可能性を見つけ出す、これが私の仕事なんで、皆さん革命を起こしましょう。ということで今日はこの辺でバイバイ。